すげえ、玉ねぎとかも入れたいね。おー、かわいい、やばい、お前か。双子、双子、二匹ワンちゃん、かわいそう。なんか一つの縄で二つつけられてる。双子だからしょうがない。これ、これに買おう。お前キノコ類が欲しい。え、キノコ類ね、キノコがないんですわ。怖い、違いますよ。僕なんかやっぱ日本と違ってこう塊で売られてるんですね。イエー、 Thank you. Thank you. Thank you. というわけでね、僕たちは、はい、ハルマ T シャツとタケル T シャツを着てノッチョリです。そういう意味だったんだこれ。はい、そういう意味だったんだ。素敵な T シャツをありがとう。Thank you、うん、Thank you。 というわけで、これであの Thank you の頭文字だよ、 TH。 はい、はい、はい、やろう。なるほど。で、何どっか始めたいの、まあ、とりあえず、はい、野菜を切っていきましょう。切りましょう。今日、買った野菜です、これが。やってるねー、やってるね。あのさ、こういうことをやる、こういう VTR を撮るとさ、うん、例えば、うん、あのキッピンの3分ドレッシング、なんだそれ、マジでドレッシングじゃない、3分クッキングみたいなのあるじゃない、はい、あれの、はい、なんていうの、大変さが、気をつけてね、うん、よくわかるっていうか、ね、すごくない？あの人たち、だからもう俺らはさ、うん、あのカメラとかいいからもう頑張って作ろう、うん、分かって、あの、はい、だけちゃん、だけちゃん、これはい。人参の上のところです。洗うかいじゃん。洗った、洗った、洗ったみたいだから、これを、あ、皮むけばいいの、皮むいてください。オッケー。でも、多分ね、見えないところで皮むくと、いいよ、いいよ、いいよ、映んなくて、俺なんかかわいそうだから、いいよ、いいよって言って、二人とも映んなくて。もう、男の料理で行こうね。うん、でも、普段から料理するんでしょ。あのね、本当に時間に余裕があるときは、うん、したくなるね。ハルマくん家に行くとですね、うん、皆さん、うん、分かった、邪魔なんだけど、ちょっと梨を剥いてくれます。そうだよ、剥いた梨が出てきます。そうだよ、本当にもう主婦かって思ったよ。実家から送られてくる梨なんです。とても美味しい香水という、へえ、かわいい、洗ってあるんですよね。あ、OK、かわいい、この何が可愛いの？チンゲン菜。マジ超自由。八宝菜？チンゲン菜。輝きという米、完全に折れない。完全に折れない。もう無視してるでしょ。完全に。全く映ってないからね。まあいいか。しょうがない。全然。びっくりした今カメラ見たら。すいませんでした。はい。大変だよ鍋。多分大丈夫、頑張ろう。あ、もうね、もう案外あれだよ。もうこのさ、ご飯をさ、カップにどうやって入れるかすらもう分かんないからね、俺は。始まるよ、タケルとハルマの4分間クッキング。モリモリクッキング、知ってる？バラバラだよね、会話が本当に。はい。おいおい、なんでそういう入れ方をするんだ君は。違うだろ、違う、そうやったら、ね、うん、じゃあそうやって割れちゃったの、コップが。いや、それでも、うん、それは難しいよ。いや、でもだから割れちゃったから、うん、もうコップがやめた、ね、ほら、もうさ、ごめんごめんごめん、怖い、怖いです。うわ、切れた。うわ、ハルマ、うん、なんかどうした、面白いことしよう。いや、もう十分面白いよ俺今。あ
今日買った足がついていた鳥です。これうわーすげえな。うわやばいでしょこれは。この量は、うん、あ大丈夫ちょっとちょっとさ邪魔しないでくださいカメラマン大丈夫ですか。あのなんだろうあのそれねフォロー俺だよね、うん、完全にフォロー。うわぁ醤油拭いてあげて拭いてあげて、うん、カメラ、これね一回ねカメラ醤油ついたら大変だから大変だから僕がそのカメラを持ってるんでそこで洗ってください。はい新しいね映りますはい大丈夫です。でもねあのご飯にかからないはいもうね大丈夫この人が犯人ですよ。はい、醤油これも取ってこの醤油醤油ちゃんと醤油の醤油醤油この下醤油がねこぼれてたんです。すいません本当になんで料理中に僕がカメラを構えてるのか全然わかりませんが米と交換。わかったわかった米 やるから、うん、じゃあオッケー鶏を一口サイズに、うん、あ任せろって切っといてそれ一番難しくない。えこんな多く炊いたことないからでしょ。違う違う違うあのね言わせていただきますけどタケルさんの米の入れ、うん、具合が非常に多いでしょ。でも違うんだよみんないるからさこれこれさ特にはさ爆発じゃないのそれぐらいそれぐらい多いっすよねこれおかしいでしょ。ないかなこんなこれさ多いよね。お米はね、ちょちょ やって気づいたやって気づいたよ。じゃあみんないるからさまずいっすよね。じゃあみんないるからさいやいややっぱさあのね、たけちゃんこれは、うん、あのみんないるからじゃなくて、うん、これ炊いたら多分壊れる開けた瞬間ポップコーンみたいに米がボーンってくると思うよ。それはない、じゃあ米食べれないのないけど、うん、ちょっと待ってね。うわすげえ、これどうやって切ったらいいのか俺わかんねえや。豚肉でしょ豚肉あのね豚これすごい大変大きいでございますね。どうやってやんの。ですね、うん、角切り。多分さ世の中の女性がこの DVD を見て、はいはい、俺たちの料理を見た、はい、料理の進行を見てたら、うんうんうんもうイライラしてくると思う。そう多分もう消してると思うみんな。そうこの時点でこの時点で停止ボタンを押してると思う。最初から楽しかったんだけど俺野菜見えないか見えづらいかこれ。元気ですか。あーすげーすげーよ。しいたけって確か切ってたわ。すき焼きみたいに火が通りやすくする。春馬くんは夢中です鍋に。面白いやっぱ料理。春馬くんは僕のことよりも鍋に夢中です。どいてくれ。はい。あれだね野菜切ってる時とかにやればよかったんだね、うん、面白い面白い面白い。美味しそうな気もするよ。でしょ。うん。なかなか。よいしょ。よいしょ。でれれれれれんでーん。せーの。できたー。それではニューヨークの旅、お疲れ様でした。お疲れ様でした。あなたにやっぱねお兄ちゃんですね。あなたはやはり。本当ですか。久しぶりでした。かっこよかったよ。乾杯謎の乾杯。てかさそうそうないぜこんな。本当だよ綺麗なこの絵とてもシュールじゃない、うん、ニューヨークのこんな高い位置で、ね、ジャパンの鍋を食べる。本当だよ。あのニューヨーク来てあのぶっちゃけた話 1,2,3 を争うぐらい楽しかったよ鍋作り結構やったけどね結構何日も